講義の内容としては、一般常識から、福祉施設や幼児施設に関わる専門的な知識、設計管理のことや実務で必要な知識など様々な講義があります。講義以外の平日では設計業務という形で図面や 3D のモデルを立ち上げたり、内装の検討をしたり、プレゼンに使う資料の作成をしておりました。また任意の日で日比野設計から紹介された飲食店で働いており、日比野設計が主催しているいちごマルシェに参加していました。日比野設計が設計運営している保育園での保育実習っていうのが一番印象に残っています。実際の空間の使われ方、子どもたちの動き方や空間の使われ方っていうのを知ることもできましたし、その時2歳児クラスに使わせていただいたんですけれども、2歳児でここまで考えれるっていう思考力や行動力で、また無邪気に、やりたいことをしてみたいっていう子どもたち、それを実現させようという先生たちを見ていて、いくらいい建築を作ってもそういうソフト面もとても大事だなって感じる講義でした。現実的で実践的なことを学べるというのは一番違う点だと感じました。設計だけでなく、いろんなことに挑戦している日比野設計だからこそ、設計で働いている人の声や運営している保育園での保育士さんや子どもの声っていうのを聞く機会が大学ではなかったため、建築以外の知識を持っている人と関われるこの訓練生制度っていうのに応募してよかったと思いました。自分の背景といたしまして、そもそも自分自身すごい子供が好きで、子供の施設を考えたりとか子供と遊ぶことがすごい好きだったんですけど、その中で自分学生時代で保育園でアルバイトをしておりました。で、日比野設計さんを志望した理由としましては、園舎の設計を専門とされていて、子供に関する解像度が非常に高く感じました。で、具体例としましては、子供ってすごいトイレを怖がったりして、おもらしをしてしまうというケースが相次いだんですけども、南面に配置して開放的な室内にするっていう取り組みをされていて、すごい魅力的に思いました。で、ここでならちょっと自分のその感性だったりとか設計力が成長できると感じたので、インターンを経て訓練生として応募する運びとなりました。普段は一斉級で活躍しているスタッフの方々が、週に3時間、ないしは6時間ほど自分たちの講義をしてくださるんですけども、自分が特に注目しているのは、日本にとどまらず世界の幼児施設の事情を説明してくださる会があるということなので、その辺も踏まえて、世界での知見を広げていけたらなというふうに考えております。一つはもちろん子どもたちが好きですし、幼児施設を設計したいと思ったからです。幼児施設といっても広い意味で住まいを私は設計していきたいと思っていて、住まいっていうのは家だけではなくて、子どもたちが、長い時間、過ごす園舎だったり、高齢者の場合は高齢者施設とかも住まいだと私は捉えていて、そのような人の生活が行われる空間の設計をしていきたいと考え持ったため思ったことが一つの理由です。二つ目は日比野設計にすごく将来性を感じました。一般的には設計業務だけをやる設計事務所が多いと思うんですが、設計以外にも、園舎に関連して保育の運営であったり、あと飲食、子どもたちが、食べるものだったり、あと子どもたちの空間を、
しつらえている家具を制作していたり、うん、そういうあらゆる方面で、事業展開している点が、将来性をすごく感じました。私が日比野設計を選んだ理由は大きく2つあります。1つは日比野設計の建築に対する考え方、熱意にすごく感動したと。でもう1つは意欲さえあれば支えてくださるスタッフがここにはこの会社にはいると確信したことが大きいです。自分がここで一番成長できるんだと思い、ここで働くことを決意しました。私はアメリカの大学と大学院を出て12月に卒業して、次どこに行くかすごく悩みました。で、いろんな会社を調べていく中で、教育、幼児施設に特化している会社っていうのがすごく珍しくて、日比野設計は。そこですごく興味を抱いて調べていくうちに、ここにしかない、ここでしかやっていないことがあるなと思い、ここ日比野設計を選びました。で、海外ではまだそこまで知名度は高くないと思うんですけれども、こういう会社が世界でもっと有名になるべきだと思い、少しでも貢献できればなと思い、ここに決めました。で、ここは意欲さえあれば支えてくださるチームがあって、そういう環境があると思います。建築のこと以上に教育学、地域おこしの一環のマルシェなど、いろんなことに携われる環境が備わっていると。で、そういう会社っておそらく一般的にはすごく珍しいと思います。海外でも、海外の建築事務所でもなかなかないと思い、日本に帰ってくることを決め、ここで働きながら学んでいきたいと思うようになりました。日比野設計は人のため、社会のための建築を作る、そういうデザインをする会社だと思っています。そのためには建築のこと以上に本当に幅広いことを学んでいかないといけないと思っています。もしまさに教育の、教育学や経営学や、本当に多くのことを、多くの知識を吸収していかないといけないと思うので、そういうのを意識的に自分から学んでいきたいと思います。僕はすごく教育に興味があって、教育が本当にその社会の根幹になると、教育がおろそかにしてしまうと、やっぱり衰退していくし、それを建築と教育でつなげられないかっていうのがすごい昔から思ってて、日比野設計はそこに特化してるっていうのを知った時に、